奥さんに病院行ったらって言われたんですけど、受診ってどのタイミングでするべきですか？これはですね、例えば朝頭が痛いとか、全然疲れが取れてないとか、昼間激しく眠いとか、これも明らかに呼吸が止まってる状態ですよね。あとは横で寝てる方が眠れないと言われてる状態になると、かなり機能が細くなってるっていう状態なので、これはもう行った方がいいですね。病識が一番本人がないっていうのが、これが一番難しいところなんですね。なので当院から来られる患者様もやっぱり家族とか奥様、彼女とかに言われるっていうのが圧倒的に多いですね。あと意外と多いのが、家族に言われてて、これから社員旅行とか、あと彼女と旅行とかいう直前の方もなんか多いですね。経済一発でもその場しのぎにはできることはできる。ボリューム自体を落とせるので結構いいと思います。そうなんですね。それでも